歌っていただきましたのは道徳仙台織姫隊によりますデビュー曲の私のシャイボーイでした。ありがとうございました。さあということで織姫隊の皆さんね、個人個人もっと皆さんに知ってもらいたいという気持ちがね、はい、強いんですよね。はい、はい、ということで一人一人自己紹介をしていきましょうか。はい、はい、それでは一人ずつメンバーを紹介したいと思います。はいよ。それでは私からいきます。ん、私は名取市から来ました、織姫隊リーダーののどかです。今日は7歳からやっている一人者を披露したいと思います。おー、7歳から、じゃあ行きましょうか。それでは一人者用意スタート。おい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 、はい、拍手。おいはいはい、おー、よいしょい。すごいね、絶対乗れないけどね僕はね。ありがとうございました、ね。はい、ありがとうございます。春からは中学生になります。おもっともっと頑張ります。よろしくお願いします。
願いします。かわいいね。私は豊白区から来ましたエリナです。アピールポイントは早口言葉が言えることです。一つやらせていただきます。はい。猿が逆さに桜に3匹下がった。猿が逆さに桜に3匹下がった。猿が桜に逆さに桜に3匹下がった。以上です。拍手。よく言えましたね。またね、よく覚えたよしてそれを、うん、春からは高校生になります。よろしくお願いします。イエーイ。かわいいね。私は石巻市から来ました。中学1年生のハンナです。私は不思議の国のアリスの暗唱文を英語で言わせていただきます。ダウンダウンダウン、アリス went down into the white rabbit's big hole. Did she go to the Fantasians? No, she didn't. She went to a strange place. アリス came to a wonderland. Thank you. よいしょ。あれ日本語の訳すとどんな感じなのこれ、アリスは、アリスは白いウサギの大きな穴に落ちて不思議な国へ来ました、うんうん、あそれはね英語で言っていただいてどうもありがとうございます。いつも笑顔で頑張ります。よろしくお願いします。かわいいね、私は塩釜市から来ました。中学1年生のリナです。アピールポイントは新体操ができることです。一つやらせていただきます。一つやらせていただきますってすごいね、なんか宴会みたいな感じになってます。はい。ほっほっほっ、よいしょー。おーおーおー、柔らかいね体が。そうですか、すごいね。ありがとうございます。これからもたくさんのことに挑戦して頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。かわいいね。私は宮城のから来ました。しぎちゃんのゆうなです。お、自分で言うところがいいですよね。今日はまるまるもりもりというダンスを皆さんに披露したいと思います。わかる人は一緒に踊ってみてください。いやー、いいなー。いきますね。はい、うん、おー、よいしょー。ありがとうございます。春からは中学生になります、うん、よろしくお願いします。いや、明日愛菜ちゃんより上手だったね。上手でしたよ。私は立正から来ました。おでこがまん丸で足が長いことが自慢のアンです。今日はモノマネをさせていただきます。家政婦の水戸をやります。お、流行ってるからね、うん、私がキーちゃんの役をします。あ、2人でね、2人でやるのね。そう、なるほど、相方必要ね。はい。三田さん笑って。それは業務命令でしょうか。業務命令だよ。承知しました。いやすごい。ありがとうございます。皆さんを笑顔にできるように頑張ります。よろしくお願いします。大丈夫、なってましたよ笑顔に。今ねなってましたよ。私は若林区から来ましたユリアです。今日は犬と猫の鳴き真似をさせていただきます。モノマネが続きますね、これね。まず最初にチワワが散歩中に知らない犬と会った時の鳴き真似をします。あ、細かすぎて伝わらない的な感じだね、これね。はい、お願いします。うまい。ありがとうございます。次に三毛猫のみーちゃんが無理やり抱っこさせされた時のモノマネをします。わありがとうございます。4月からは中学生になります。よろしくお願いします。よろしくお願いします。三毛猫ってそういう風に鳴くんだね。アメショーはまた違うのかな、じゃあね、うん、私は宮城の区から来ましたエリです。私はスズメ踊りという仙台で有名なダンスを披露させていただきます、うん、
手拍子ね。はいはい。お。はい。かわいい。うん。はい。ありがとうございました。4月からは中学生になるので、もっともっと頑張っていきたいと思います。うん、よろしくお願いします。早かったね。かわいいね。うん。私は塩釜市から来ました新入生のマリエです。うん、私はエリちゃんが和風できたので、洋風のスマイレージというアイドルグループのモノマネをします。おお。ちょっと待ってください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 。いや、いいですよ。いいです。ありがとうございます。皆さんを笑顔にできるように精一杯頑張ります。よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。ただいまね、メンバー9名もね、自己紹介しておりましたけども、さあ皆さん覚えてくれましたか？覚えた、拍手。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。さあ続きましてはですね、なんとゲーム大会がここで行われるんですよね、はい、すさあ、はい、今回のゲーム大会は一体何でしょうか？はい、うん、じゃんけん大会です。じゃあじゃんけん大会。さあということで、このじゃんけん大会なんですけども、はい、この遠藤チェン E-Beans のですね、グランドオープンを祝って、はい、本日お越しいただいたお客様にですね、なんと織姫隊のオリジナルグッズ、しかも今日初めてお披露目するこちらのグッズを、写真入りマグカップをプレゼントねー、いいじゃないですかこれね。はい、ということで、さあもうじゃんけんのやり方わかります皆さんね。はい、はい、じゃんけんのやり方をしていただいて、じゃんけんのやり方をしていただいてっていうのもおかしいですけどね、はい、じゃんけんをやっていただいて勝った方1名様にのみこちらをプレゼントということで、はい、わかりました。じゃあ温度立ててくれるのはのどかちゃんでいいですね。はい、はい、わかりました。では皆さんぜひ参加してください。お願いします。では第1回戦いきます。せーの、うん、最初はグー、うん、じゃんけんポン。パーです。パーのみで、パーのみ、パーのみ、はい、あいこと負けは残念ながら、はい、はい、はい、パーのみです。これみんな合ってるんだね、これ、はい、ね、意地悪でチョキとか出してないな、大丈夫、すごいですね、息合ってますね、これね、はい、はい、では第2回戦いきます。はい、せーの、最初はグー、うん、じゃんけんポン、お、グーの方です。グーのみ、お、お、今3名、4名、あ、4名か。あ、5名、あ、6名、結構いたんですけど、あ、そちらにが、ちょっとすいません、あ、いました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 、めっちゃ照明でね、はい、見ました、差し上げるんですね、はい、おめでとうございます。はい、拍手。やったね、やったやった。はい、ということで、以上、じゃんけん大会でした、はい、ありがとうございます。さあ続きましてなんですけども、はい、みちのく仙台織姫隊の皆さんから、震災後1年経ちまして、はい、このね、エンドチェーン E-Beans グランドオープンを迎えて、はい、ね、それを、お祝いをしていただける、はい、そうなんですね、はい、はい、ということで、してくれるそうです。演舞をなんと、はい、ここでお披露目ということなんですよね、はい、はい、演舞を踊っていただきます。なんとソーラン節の織姫バージョンをここで踊っていただけるんですよね。はい、はい、わかりました。それではね、はい、のどかちゃん、温度の方お願いします。はい、イービンさん、グランドオープンおめでとうございます。
ました。ソーラン節いかがでしたでしょうか。ありがとうございます。さあということで、織姫隊の皆さんはこれから衣装チェンジございましたね。はい、一旦開けさせてもらいます、はい。どうもありがとうございました。また呼びますんでね。はーい。じゃあどうぞ。はい。はい。あら、手振ってあげてくださいね。さあ、バイバイ。わあ、いいですね。はい。はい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 。はいはい、I'm happy to stay, honey, how to
ましたね。皆さんの前で歌って踊ってどうでした？すごいお客さんも乗ってくれて楽しかったです。よかったね、皆さんもね元気にね楽しんでよかったと思います。皆さん盛り上がりましたか？イエーイ。ということでこの後3時からね、はい、はい、またこちらの織姫隊の方々が、こちら今度は場所を4階に移動してね、皆さんと一緒に盛り上げたいと思いますので、そちらもぜひとも足を運んでください。よろしくお願いします。ということで以上道の駅仙台織姫隊の皆さんでした。